ヒデリコは、かやつり草か天津貴族の植物である。水田によく出現し、小さなコボを多数つける。ヒデリコバルは湿ったところに生える小柄な一年草である。株立ちになって匍匐系などは出さない。根元から多数の葉をつける。葉は、左右から、扁平ないわゆる短面葉で、葉の表は存在せず、両側ともに裏面であるが、黄緑色で強いツヤがある。 そのような葉を方向に出すため、株の基部は全体に左右から扁平になっている。また、基部には、養心のない鞘があるのも特徴。夏から葉を出す。家計はやや扁平で、葉より高く伸び、先端でよく分子して、多数のコボをつける。果女の基部には、養生の角があるが、花より短い程度。果女は、山上になり、長さは8センチメートルになる。 何度も枝分かれして、非常に多くのコボをつける。コボは2.5から3ミリメートル程度と小さく、球形に近い楕円型で、サビ褐色。主食。輪ペンは、卵形で、長さ1ミリメートル。果実は、東卵型で、熟しても白っぽい。その表面にはまばらに半球形の小さな突起がついているのが特徴。中東は3つに分かれる。本州から、琉球列島まで分布する。 国外では、朝鮮、中国、インド、インドネシアからオーストラリア、北アメリカ西岸に分布する。日向の湿地、特に水田には非常に多く見かける。前川文雄はこれを自然気化植物と考えた。名前の意味は、ひでりコで夏のひでりにも負けないからとの説がある。日本の天津貴族では特にコボが小さい種である。同様にコボが小さいものには、 青天付き、姫平天付きなどがあるが、こぼが丸っこいこととその数が特に多いことで区別は優しい。その他の属にも似たものはない。なお、琉球列島などにこぼがやや大きい方があり、これを台湾ひでりこ稽山とする説があるが、実際にははっきりした区別はないようで認めないことが多い。ありがとうございます。